どこ行ったのそれ。え、それはどこ使ったの。本当に使ったの。使った使った。パリあたりにいる。パリあたりに。なんでなくしちゃったのそれ。ちゃんとしよう。俺言えないけど人のこと。お前もブラジルで2個なくしたよ。2個なくした。お前が2個なくした話ガイルさんからめっちゃ聞いたわ。いやもう当日の1日目、うん、あ、でなんか俺がブーブー言ってたわけ、スマホここ おもろいおもろい話、うん、この隙間に入れられちゃってもう散々だったんですよって言って、うん、あ、じゃあ代替機というかこの携帯渡しますねって、ありがとうございますって、かわいそうですねってすぐ言ってもらって、いやそうなんですよって言った後の車の前ポケットに入れてなくしたんですよ、うん、なくした瞬間気づいたんだよ、うん、車が去っていくのを見て、あ、やべってなったんだよ、うん、もうそっから6日間、うん、もう隠してなくないことだから集合時間の10分前に絶対そこにいるんだよ、うん、連絡来ちゃうから、まあね、連絡来てない、あの、バレちゃうから、そうで、絶対そのガイドさんから離れない、その、ケダルはちょっと行ってきていいよ、連絡するからってやった時、あ、大丈夫ですって言って最後そのガイドさんとハグして逃げ切ったかって思ったの。もう携帯貸したことを忘れたから6日間ありがとう、こうやってよしっつって、でこうやってありがとうございますってやって、じゃあ僕飛行機行くんでってこう去るときにいや、なんでそんなやつなんだよお前は。なんでそんなやつなんだよお前は。そのときに、あ、カナ君スマホって言われて、ちょっとすいません忘れてましたっつって、リュックめちゃくちゃ探す。なんでなくしたんだろう、もうないだろ。いやでもその時はもうあれって思って探します。全力でないだろ、前ポッキー入れたまま去ってんだろお前ら。いやでもそうだよ、ホテルでももう散々探しました、うん、もしかしたらっていうポッキーも全部探しました。でもなかった。でももうブラジルなんでね、もう治安があんま良くないからもうないんですね、うん、去っちゃったらね。でももう一応リュック探してないですって、あれ行って、あ、じゃあちょっとすみませんでしたって言って分かりました。だからね、そのハグのくだりとかも全部吹き飛びましたね。その、嘘つき嘘つき扱いされました、最後。え、それ弁償したんですよ、どうだったの。弁償したのかな、なんか連絡は取ったんですけど、ちょっと忘れちゃいましたね。なんだそれ、普通。あ、でもなんか、その現地のその旅行代金がどうじゃみたいなのがあったんで、うん、多分払ってるんじゃないでしょうか。やばいよね。やばいよ。いや、俺やばいね。ちゃんとするわ。さすがにちゃんとしなきゃなって思った。こいつ、本当に、やばいまで言えないですよね。いや、マジ、限界が来たよ。いや、びっくりした。もうその話していいですか、いつかな、なるんですけど。まず、成田の第2ターミナルでって言われたのに、羽田の第1ターミナルにいたんですよ。で、2個違うんですけど、羽田の第1ターミナルかって待ってたの。そしたら、あ、第2ターミナルですって言われたから、すいませんっつって、タクシーで移動すればいいものの、あの、無料バスに乗ったんですよ。第2ターミナル1階で、なんか謎の駅みたいな1階止まって、で、ま、なんか意外と遠いなみたいな。あ、そうね、シャトルバスいろいろ回るからね。そう、それで、あの、着きましたって、大体に着きましたって言ったら、いませんって言われて、成田ですよって言われた時に、もう走りましたよ。泣きすぎながらもうこう走って。で、もう、バスしか止まらないところにこうやってやって、タクシー止まっていただいてもいいかわかんないけど、特別にお願いしますって乗せていただいて、走って、もうタッチのギリギリ、もう1時間で着かなかったらもう無理ですっていうのを、うん、お願いしますお願いしますっつって1時間でもう行けそう、もうナビ見て1時間ってなって、お願いしますお願いしますって言ったら、もうもうやばいじゃんプレッシャー、もう行けなかったら、うん、終わりですよ、終わりなんだよ、うん、何百万とかの話じゃん、うん、てかまあそのレベルじゃんや、信用の話じゃん、うん、信用だね。そうなのに、あのタクシーで寝ちゃったの。なんで緊張のあんまり。なんでもうやばすぎてもうこのまま寝ちゃったの俺、うん、初めて現実逃避で寝ちゃって、うん、で連絡途絶えるって言われて、いやいや、それ聞きましたよ、その話を全部。一旦あの鎌倉から出て旅館入ってもいいですよって言われた、これ。あ、潰された可能性が終わる可能性あるんで、一旦旅館入りますって言われた、はい、鎌倉のロケ、これちょっとカンタさんが羽田行っちゃってって言って、カンタさんが羽田行っちゃって
そう、ほんと馬みたいにタクシー乗りました。しかなんかちょっともう最初ふざけてで、なんかその馬みたいなの知ってますとか、もう多分誰も知らないからそのエピソードっていうのをぐちゃぐちゃふざけながら言って。ああ本当にそう、もういやもうやばくて、もうねやばいよこいつ。後から俺スラック見て、トミさんちょっと一旦休憩しましょうみたいな。でこれこのロケなかったことになる可能性あるんで、ちょっと一旦カンさんがハワイに行けないかもしれないんで、はい、休憩してくださいみたいな、一旦ちょっとみたいな言われて、どういうことみたいな、何があったんですかみたいな。いやカンタさんが羽田空港に行ってて、え、成田だろハワイって。俺が羽田行くなら分かるけど、なんで俺成田で間違いない。いや、てか、タ一緒なの違くない？じゃあ、羽田と成田、タ一緒似てない？いや、似てるかもしれんけど。なんで？間違いないでしょ。めっちゃ腹立ったもん。タ一緒で。いや、うぜえだろ、そいつ。しか、なんか、お前いつもなんかその会議とか参加しないから、なんかその、いつもなんか共有だけしてくださいみたいな、はい、めちゃくちゃ事務所に言うくせに。言います、言います。いや、共有なんでしないんですかみたいな、なんか僕知らなかったですみたいな言うくせに、うん、言います。何千回も共有された事故。いや、これはもう完全に俺が悪い。お前一生喋んなよ。100%お前、お前マジ一生喋る100%でお前だろっていう状況ね。喋るなよっていう空気あったよね。なんだった。いや、うっさって。うん、いや、それ無理ならもう今後 リマインドできないわ。うん、それで無理だったらする意味ねえだろって。お前それ無理だった場合、お前にリマインドとかする意味ねえからっていう、全員が目見て話す以外伝わんないから、全員がお前はもう入れ墨で入れろ。お前は予定とか全部入れ墨で入れろって言ったと思われる。 なりました。俺だから一回鎌倉からちょっと一旦って言われて、えっみたいな。いやでももう結構やっちゃってますよみたいな。いやマジ違った。間に合わなかった場合一回リスケになるんで。いやいや、リスケって…リスケ無理だよね。で、リスケできるんですかって。いや、今年末年始なんで、ちょっと飛行機がなくてみたいな。もし成田間に合わなかったら、もうそのままカントさん家帰るみたいな。帰る帰すんだよ。なんでそいつ帰すんだよ。北海道に呼べっつって。そいつ成田行って間に合わなかったら、リスケできないから家帰りますよって。いや、家も俺ん家だし。いや、もう北海道に呼べそいつ。で、怖かった。今から雪山のロケやるから、もう北海道呼ばんかいっつって。怖かった、本当に。成田着いた時、マネージャーさんほとんど泣きそうでしたからね。うん、そうだよね。ごめんなさいって言って、うん、でも、もういいですよって言われて、うん、よかったと思って、飛行機乗る直前、その最後ピッてやる時あるじゃないですか。で、ピッて入ってマネージャーさんチケットなくしたって言って、うん、マネージャーさんが今度なくなった感じになって、うん、もう天井さんとかにアタクタしてこう聞いて、うん、最終的にトイレにチケット忘れちゃってた。えだから最終的にこう僅差で俺めちゃくちゃ負けてたのに、うん、最後なんかこう最後抜かされて、なんかそっちの方がおもろいみたいになったんですよ。いや、おもろくないだろ何も。何これ。俺だから一回だからあったまったのよ。車にありがとう、ありがとうってこと。車に一回入ったのよ。うん、ありがとうの話。いや違うよ、俺はだからもうじゃあもう、ハワイ行けないんだったらもう北海道に呼んでください。もう北海道からは直で、直輸送してください。その北海道でもうスパルタロケ。ジャン勝ち北海道、ジャン負け北海道の。ジャン勝ち、ハワイ、ジャン勝ちハワイ行けず北海道。もうジャン勝ちハワイ行けず北海道の雪山に、ジャン負けの人に埋められるロケ。どんだけ結果あんだよ、そいつ。だってさ、あれでしょ、何で行って間に合わなかったら、そいつ帰ったろ、帰るわけでしょ。いや、それだけは許さねえぞって。何お前家帰ろうとしてんだよって。怖かった、マジで。お前、何で行って間に合わなかったら家、本当にもうね、寝ちゃったの。何が怖すぎて。うざっ、うざっ。めちゃくちゃ不適合者ですね。びっくりした、起きた時笑ったもん。俺寝たな、それはやばいよこの状況で、うん、寝てんだ俺。うん、まあ、そういうこともあるんだな。だから混んでたら終わりですよ、あんな。たまたま年末年始で飛行場に夜行く人がいなかったから、うん、かっ飛ばして間に合いましたけど、うん、通常だったらもうね、死んでた、土下座スタイルですよ。いやもうほんとそうだよね。いやだから、うん、ハワイの次の日も抑えられない、次も次も、いやもうビジネスじゃないの全部ダメでみたいな、でカンツさん連絡つきませんみたいな。
そいつ嘘だ、なんで連絡つかないの。嘘だろって。だからもしかしたら充電切れたかもしれないから、その場合はマジで俺の充電切れてたんだけど。あ、そう、感覚的な。あ、そうそう。でも充電がもし切れてた場合、空港で落ちられないかもしれないから、うん、とんでもないことだよ。でも連絡来ました。何してたんだそいつ。そいつ何してたんだ。地下から来たんだ。ちょっと寝てた。地下から来たんだそいつ。ちょっと寝てたじゃない。ちょっと寝ちゃったんだよね。やばかったな、マジで。ビビった、マジでビビった、あの時は。なんなの。で、バス乗ってた自分めっちゃ嫌いだった。なんで。いや、別にいいけど、普段だったら別に何してもいいけど、ミスった状態でバスなんか平然と乗って、これ無料ですかって。国際線行きます。行くなら。そいつはお前の便はねえんだよ、そこに。あー、ごめんなさい。それはなんかあったな。うん、なんかしかもなんか乗れましたとか言って、乗れるんかいって言うの俺知ってない。なんかお前からなんか大丈夫だったみたいな。マジでアニメだったらこの iPhone を握りつぶすその描写で、なんなんこいつっていうの、グリーンって言うのリボンみたいに iPhone がなるような。いや、ミスったね、完全にミスりました。で、ハワイでめっちゃはっちゃけた。はっちゃけてね。それはね、はっちゃける仕事ならいいんだけど。よかった。そんなことありましたね。年始から忙しかった。めちゃくちゃね、あってましたね。ちょっと気を引き締めていきたいと思います。なくし物はね、本当にね、うん、なくし物とかそういうのも本当にね、つきものガチだからね。ガチで、うん、本当に積むとき積むからね。いや、本当にね、俺らそういうとこダメだよね。ダメです。ダメだよ。家決まってないの、本当にシンプルに客観視してるのやばいからね。やばいね。でも一個不思議なものがあって、うん、親から連絡来ない。あ、絶対親怒るのよ。うん、そうだよ。なんで。いいんじゃない、別に。そこはオッケーなのかな。それかも見捨てられた。うちの子じゃないって言われる。いやいや、何歳だって言われるんだよ。やだ、何歳だって言われるんだよ。怖すぎるでしょ。